れいちゃん。猫エイズ猫後天性免疫不全症候群1、急性期1ヶ月から1年 FIV 感染から約4から8週間後に軽い発熱やリンパ節の腫れが現れる。この時期に発見できれば抗生物質などで治療できる場合もある。2、無症状距離空き2年から4年またはそれ以上外見上健康な状態。3、PCL 期持続性全身性リンパ節症1ヶ月から2ヶ月全身のリンパ節が腫れる見た目の判別は難しい。4、エイズ関連症候群1年またはそれ以上リンパ節の腫れ慢性口内炎鼻風邪の症状皮膚病下痢発熱軽度の体重減少。5、エイズ数ヶ月痩せ細り貧血白血球減少症免疫不全による悪性腫瘍がん日和未感染症抵抗力が落ち弱い病原体からも感染を起こすなどが起こる。